じゃん。アンパンマンのラッパだね。ここから開けて、取り出して、じゃん。こんな感じで袋に入っていて、これを組み立てていくんだね。これがアンパンマンの顔と、ここが息を吹きかけるところだね。そしてここが持つところ。それから、この透明の部品はラッパの音が出るところかな？この先のところ。この中が空洞になっていて音が通るようになってるんだよね。そしてこの先にこうやってカチッと取り付けてあげて、これでラッパの形になったよ。このちっちゃな粒のラムネを食べて、そしてこのラッパだね、ラッパを吹いてみるよ。結構高い音が鳴るんだね。